本日のお店紹介は唐揚げの名店満天堂。ここの唐揚げは本当に美味しかったです。白ごま、黒酢、ラー油の唐揚げは一口食べると油と肉汁が溢れ出てきてもう絶品。そして肉汁たっぷりの骨付き鶏はビールにぴったり。ドラマにも出演していただいた店主の榎本さんは一見怖そうですが気さくでとっても優しい人でした。テイクアウトもやってますのでぜひお立ち寄りください。2軒目のお店は焼き鳥の名店宮崎商店。こんなふわふわなレバー食べたの生まれて初めてでした。他にも皮、ねぎま、つなぎもなどたくさんメニューを取り揃えています。ビールに合わないわけがない。ぜひ長島食いをしてみましょう。今夜もごちそうさまでした。プシュー。